ラジオを聞きながら、ラジオを聞きながら、私の主人は手紙を書いて、私はそれをいつものように窓枠の上に体を丸めて見ている。アナログ放送終了とかを聞く、主人はテレビを見るのをやめ、代わりにいつもラジオがついて、必要があれば携帯のワンセグがあるからいいのだ。私は前から人間がなぜあのような箱に映るうるさく動く絵を熱心に見るのかよくわからなかった。テレビを見るのをやめた主人は少し猫に近づいたような気がして、私は嬉しい。手紙を書きながら、私の主人はまた泣いている。回収業者がテレビを運び出していったとき、主人はほっとしたような顔をして、彼女がテレビを憎んでいるのを私は知っていた。テレビはあの日以来、何度も海が押し寄せるのを映し出し、今になっても隙を見てその映像を流そうとする。我々は誰かが先に行っても泣いたりはしない。その時は必ずやってくることは知っているし、泣いてもその事実が変わるわけではないことを知っているからだ。私にもその時は必ずやってくる。ほぼ間違いなく私は主人より先にあちらに行く。私がいなくなったら主人はまた泣くだろうか。多分泣くのだろう。人間は猫よりずっと長く生きるせいで死に対して愚かになりすぎている。死が遠くにあるせいで死がどういうものなのかわからなくなっている。やってくる前はあの海の町で生まれ、しばらく暮らした。
からもう70年も経っていると。その家が建つ前はその辺りには何もなかったのだと。その辺りにはただ海岸があり波が打ち寄せ打ち寄せ風が吹きつけているだろう。カモメが風に逆らって長く伸ばした羽をひらひらさせながら細長い声を上げているだろう。彼への手紙を書きながら涙を流して私はただそんな彼女を黙って見つめている。ラジオから聞いたことのない音楽がこの部屋と世界をつなぐゆりかごのように